イノシシ。あ、いた。よかったよかった。めっちゃ見てたね、こっち。はい。いけない。頑張れ、ほら。いいね、トーマくん。あら。焦げる。自分で焦げる。自然だね、自然。いくよ、トーマ、捕まってるよ。いくよ。よいしょ。おお。危ない。危ない。ちょっと待って、お尻つきそうだ。俺お尻つきそうだった。いくよ、ここだよ。はい。いくよ。せーの。はい。シャイ。毎回帽子落ちるな。エアーベッドができてきた。ドライヤーで入れてます。ロープ忘れたからめちゃくちゃヒヤッとしたけど。エマちゃんお手伝いお願いします。そのテーブルも確か高くできんだよね。ここについてたポール。うん。このシート敷いてください。ご飯食べるところ作るの。はいはいはい。ママ、今すぐエビ食べたい。エビも焼く。ママにやってもらって。この中に入ってたのが一番最高なんだけど。今ちゃん、氷あったらいいな。すごい氷欲しいな。あれ、そういえばさ、皮膚希望ってどこに置いたっけ？はい？皮膚希望。何？
何棒？皮膚希望。大きい子だ、それみんなびっくりしちゃうよ。ママ、氷欲しい。でもちょっと入れて薄めた。次こそつけるぞ。混ぜてみたら。ダメだ。これすごくうめえ。じゃあ次こそつけたいね、そろそろ。あ、ちょっと閉めて。入れないでほしかった。ともくん。じゃあ燃えるから。本当に。何？カブトムシいたの？どれ？暑いから。どれ見に行こう。どれだ？置いとこう。どれ？ちょっと見に行こうかんじゃん。クワガタゲット。触ったらね。おお、かっこいい。ミヤマクワガタ。ゲットゲット、はるくん。はるくんが言った。はるくんが見つけた。誰が見つけたんだ？はいはい、どうぞ。入れてください。また落ちた。うわ。なんだよ。まずきちんと座って。
なんだ。ママおかわり。よいしょ。あ、ママ見て。あれかもパパみたいに。あ、みんな。アヒージョがうまい。食べれね。まずい。あ、肉が。ここに行こう。こっちで座って食べない。まずい。あ、やべやべ。危ねえ。危ねえ。ちょっと赤いなまだ。パンを作るはずがスプーン入れとフォーク入れになって。Just stay